低学歴のゴミクズには結婚無理。俺は確かに中卒だ。隣の席に座るエリート同僚は、そんな俺にいつも暴言を吐いていた。彼は自分の学歴に誇りを持っていて、ことあるごとに自慢し、俺をバカにしてくる。そんな彼の態度に、俺はいつもへきへきとさせられていた。だが、そんなある日、彼の目の前に思いもよらぬ人物が、予想外の展開に彼は度肝を抜かれ、衝撃を受けることになったのだった。果たして彼が考えもしていなかった信じられない事実とは。俺の名前は春日弘樹。一般企業でサラリーマンとして働いている。今でこそ普通の生活を送っているが、俺の人生はまるで荒波のような人生だった。俺の家族は両親と2つ下の弟の4人家族。だが、両親は物心がついた頃にはとても仲が悪く、家庭内の雰囲気はいつも最悪だった。おい、俺の飯はまだか。まったく、専業主婦のくせに家事もまともにできねえとか。お前終わってんな。と、今の時代ではありえないような暴言を吐く父。そして、はあ？私にだっていろいろやりたいことはあるんです。そんなに偉そうに言うなら、もっとまともに稼いできなさいよ。と、負けずに反論する母。そもそも父は、ほとんど仕事を真面目にしておらず、のらりくらりと派遣のような仕事をしては、休日になるとパチンコや競馬へ行き、全財産を使い果たしてしまう。母は毎月給料日になると生活費を死守するため、給料から一目散に数万円を確保していたが、父はしまいには、それすらよこせと怒鳴り散らす始末で、お金をめぐって家庭内はいつも荒れていた。俺はそんな環境に嫌気がさし、中学を卒業するや否やすぐに就職を希望した。もともと勉強ができるような環境ではなかったし、何よりいち早く一人暮らしをして安定した生活を手に入れたかったのだ。中学ではすでに新聞配達のバイトをこそっとしていて、その時に知り合ったバイト先の人から運よく寮付きの仕事を紹介してもらうことができた。あんまりいい条件じゃないかもしれないけど、もしよかったら俺が話つけてみるよ。彼はそう言って親身に相談に乗ってくれ、俺はすぐさまそこで働くことを決意した。給料もボーナスももらえ、しかも会社の寮に入れば、家賃はたった15,000円。仕事内容は事務だったが、こんな好条件で働かせてもらえるなんて、俺は願ってもいない話だった。それから15年、俺はその会社で働き続けている。入社して分かったのだが、その会社は海外とも多くやりとりのある商社で、中には有名大学を卒業したエリート社員がわんさかいた。中卒で入ってくるやつなど、俺の他にはもちろんおらず、社員は皆俺のことをコネで入ってきたやつとして見下しているのをすぐに感じた。中卒で入った当初、俺は16歳。もちろん俺は仕事などほとんどできず、社会人としてのルールやマナーも何も持ち合わせていなかった。そのため、任されるのは下働きばかり。おい、これコピー30分。30分後に使うから遅れんなよ。と、資料の印刷を頼まれることは日常茶飯事で、むしろそれはいい方だった。おい、コピー機詰まってるぞ。と言われれば、すぐさま直しに行かなければならない。ゴミが溜まっていると言われれば、共有のゴミ捨て場まで捨てに行き、コーヒーが飲みたいと言われれば、人数分のコーヒーを一人で準備するなど、頼まれる仕事はどれも雑用ばかりだった。かといって、周りの同僚たちは皆悪い人だったわけではない。みんな中卒の俺がやるのが当たり前だと思っている。
ただそれだけの話だ。休憩室で会えば、和気あいあいと話をするし、お土産があれば、もちろん俺にも配ってくれる。だが、学歴がないため、俺にはまともな仕事が全然回ってこないまま、入社から数年を過ごしていた。学歴がこんなにものを言うなんて、と、うんざりした気持ちももちろんあったが、それでも文句は一つも言わず、俺は仕事に励み続けていた。だがそんなある日、俺に最悪の事態が降りかかることになった。それは入社してから15年が経とうとしていたある時のこと。俺もさすがに様々な仕事を任されるようになり、雑用をこなしながらも大きな仕事もいくつか担当するようになっていた。その時、人事異動で同年代の男性が隣の席にやってきた。関口です。どうぞよろしく。そう挨拶をしてきた彼は、有名大学を卒業したエリートで、傍目に見て、見た目はそう悪くない。どこにでもいるエリート社員といった印象だった。彼はいつも自信に満ち溢れていて、そのギラギラ感が俺にはどうも苦手だった。さらに彼は、初対面から俺を見下しているのが丸分かりだった。春日、中卒なんだって？今時中卒なんているんだな。いや、いろいろ大変だろうね。俺には絶対無理だ。尊敬しますよ。ニヤニヤと笑いながらそう言われた時は、なんて無神経な奴なのだと腹渡が煮えくり返るのを感じた。まして、彼は新卒で入社して、社歴は俺よりずっと浅い。だが、年齢は同い年で、彼が俺を見下しているのは明らかだった。いくら学歴が上だからとはいえ、そんな態度で接してくる彼に、俺は強い不快感でいっぱいだった。しかもその日以来、彼の俺への態度は最悪一辺倒だった。例えば電話が鳴っていても、彼は一向に取ろうとしない。社内では手の空いている人間が平等に電話を取るのが当然の雰囲気だったが、彼は俺に目配せをして、お前が取れと言わんばかりの態度なのだ。まるで自分はエリートなのだから、そんな若手の仕事をする必要はないと思っているかのようだった。さらには、てかなんで中卒なの？なんか訳あり？親が犯罪者とか？いや、だって今時そうそういないでしょ？俺の友達で中卒のやつなんて一人もいないから、友達に話したらみんな引いてたぜ。と、俺の学歴をバカにしてくることもたびたびあった。彼はその度に、俺は大学で経営学を学んでたんだけどさ。あ、経営学って知ってる？成績もなかなか良くってさ、周りはどんどん落第してったけど、俺は成績上位者。春日は勉強とかどうだったんだよ。あ、中卒だったら勉強なんかするわけないか。と、自分の大学での昔話をアピールしながら、俺に嫌味をふっかけてくる。常にマウントを取ってくるその態度に、俺は毎日げんなりさせられていた。だが、正直学歴のことを出されると何も言えないのは確かだった。中卒というのはコンプレックスにもなっていたし、超有名大学卒業の彼には言い返すことなどできないという気持ちもあったのだ。俺はこうして小さなストレスを毎日抱えながら自分の仕事に集中することだけを考えて過ごしていた。彼が異動してきて1年ほどが経った頃、ある変化が起こるようになった。彼は最近、毎日のように定時で帰宅していく。それまでは残業することも多かったのに、珍しいなぁと思っていたとき、ニヤニヤと何やら嬉しそうに話しかけてきた。なあ、春日、ちょっと聞けよ。実は俺、彼女できたんだよね。しかも超可愛くって、仕事もバリバリできる超ハイスペックな彼女？やっぱ人間、レベルが釣り合う人同士が出会うようになってんだな、世の中って。どうやら、
彼には彼女ができたそうだ。こんな嫌な性格のやつによく彼女ができるものだと、俺は話を聞きながら驚いてしまった。そんな俺に彼はさらに続けた。そういえば、春日は恋愛とかどうなんだよ。てかお前、彼女できたことある？まさか、この年まで一生一人とか？中卒だったらありえるな。てかまあ、もし彼女ができたとしても、お前には一生かかっても絶対こんなハイスペック彼女できないだろうけど。彼はニヤニヤとそう言いながら、見下したような表情で俺をバカにしてきた。彼が調子に乗っているのは一目瞭然で、最悪な状況にうんざりさせられていた。周りの同僚たちも、俺たちの会話は聞こえていると思うが、同い年の社員同士がふざけ合っていると思っているようで、特に何も言ってくることはない。その日以来、俺は頻繁にこいつののろけ話を聞かされ、同時に嫌なことを言われるようになった。彼は週末は必ず彼女と過ごしているようで、週明けになると必ず俺にいちいち話をしてくる。昨日彼女とデートしてきた。六本木の超高級なフレンチ。いやー、最高だったわ。お前には一生縁のないところだろうけどな。マジ今、俺最高に幸せだわ。春日、中卒のお前には一生味わえないだろうな。こんな感じで、最後には必ず俺をバカにした一言をつける。楽しかったのなら、自分の心の中に秘めておけばいいものを、いちいち俺を見下しながら報告してくる彼に、なんて性格の悪いやつなのだと、俺はいつも感じていた。俺にももちろん恋愛話はあるが、こいつに話す気にはならなかった。へえ、そうなんだ。と、こんな感じでいつも適当に受け流していたのだが、それがかえって彼には嫉妬に聞こえたらしい。まあ、そう嫉妬するなって。お前は一生底辺な人生かもしれないけど、底辺には底辺なりの彼女が見つかるって心配すんな。と、うざい心配をされ、ますます俺はイライラとした気持ちにさせられていた。さらに彼はもう一つとてもうんざりする点があった。同年代でありながら中卒である俺のことを鼻から下に見ていて、まるで小間使いかのようにパシリとして使ってくるのだ。それも俺が席を立とうとした時を狙って声をかけてくるため、断りづらくて仕方がなかった。例えば、お昼時に昼ご飯を買いにコンビニへ行こうと席を立つと、あ、俺の分も頼むわ。今手が離せないんだよ。適当に、あとコーヒーも。といった感じで声をかけてくるのだ。そう言われれば、断るのも意地悪な感じがして、つい了解と言ってしまう。だが、何を買ってきても、お前のセンスいけてないな。貧乏人は食べ物のセンスまでないとは。がっかりだな。毎回お前のチョイスは発見が多くて面白いよ。などと嫌味を言われる。しかも、金は返さない。今は大きい札しかないから、後で返す。などと言われて、その場を濁され、その後、返金されたことは一度もなかった。俺はこいつの要領の良さには、ほとほとうんざりさせられていた。だが、周りの目もあり、無下にすることはできなかった。彼はこんな嫌味な性格でも、エリート社員で、そこそこ仕事ができる人間として、社内ではそれなりに評価を得ていたのだ。こんな調子で、俺は会社に行くのが次第に憂鬱に感じるようになっていた。最近は仕事のストレスを癒すため、仕事帰りに職場近くのカフェで一息つくのが習慣になっていた。その日も俺は仕事を終えた18時頃、いつものようにコーヒーを頼み、席に着いた。するとその時、あれ？お前こんなところで何してんだよ。さっさと帰ったと思ったら一人でカフェ？貧乏人が来るところじゃないだろ
と、関口がやってきたのだ。彼は彼女と待ち合わせだという。ずかずかと俺の隣に腰を下ろすと、聞いてもいないことをベラベラと話し出した。いやー、今日はさ、彼女と結婚話を進めようと思ってんだ。あんなハイスペックな最高の彼女と結婚できるなんて、お前には夢のまた夢だろうけど。てか、低学歴でも仕事もできないようなゴミくずのお前には、一生結婚は無理だろうね。彼は自慢だけではなく、いつものように嫌味を言い、俺の反応を見て楽しんでいた。そんな彼の様子に、俺はイライラが募り、我慢も限界に達しようとしていた。人をここまでイライラさせられるのも一種の才能だよなと感心してしまったほどだ。口を開けば怒鳴り声を上げてしまいそうで、俺は必死に怒りを抑えようとこらえていた。隣では関口が延々と話し続けている。席を立って出ようか、そう思ったその時、ごめん、待った？と一人の女性が現れた。おしゃれなスカーフとコートを着こなしたすらりとしたかっこいい女性で、店内の他の客たちも彼女を目で追ってしまうほどの美人だ。ごめんね、遅くなって。仕事がなかなか一段落つかなくて。彼女は周りの空気など気にすることなく話し続けている。おい、春日、知り合いか？すると、その状況を不思議に思った関口が話しかけてきた。彼も目の前の美女に面食らっている様子だ。旦那が何か？お知り合いですか？そんな関口の問いに、俺より早く彼女が答えた。その回答に、彼は一瞬、ん？といった表情になり、どういうこと？こいつが？と、わけがわからないといった表情で、ポカンとしていた。はい、彼は私の夫ですけど。彼女もまた、この男は誰なのだといった感じで、おろおろとしていた。俺が、こいつは同僚の関口という男だと説明すると、会社の方でしたか。お邪魔してしまってすみません。夫がいつもお世話になっております。完璧な笑顔で彼にそう言った。彼は、いや、と口ごもっていた。彼女のあまりのオーラと、まさかの俺の妻という現実に戸惑っているのは明らかだった。そういえば言ってなかったけど、俺はとっくに結婚してるよ。底辺のゴミくずでも、おかげさまで。と、俺は彼を睨みながらそう言ってやった。そう。実は俺は6年前に彼女と結婚。結婚式は内輪だけの小さな式を挙げたため、社内の人間にもごく一部しか報告していない。しかも俺はアクセサリーはしない主義で、結婚指輪もしていなかった。そのため、ほとんどの人間が俺が既婚だとは知らなかったのだ。彼女の名前はさつき。さつきはアパレル企業を自分で立ち上げ、今では会社を経営する社長だ。従業員も100人ほど抱える中規模で、売り上げは右肩上がり。特に最近は、有名タレントやモデルなどの著名人が、こぞって SNS に取り上げたことで、一気に知名度も上がっていた。彼女自身、若い頃にはモデルをやっていたこともあり、超絶美人で華やかなオーラもあった。その上バリバリのキャリアウーマンで、俺の自慢の妻なのだ。彼女は関口に挨拶代わりに名刺を渡していた。すると、まさかお前の奥さん、このブランドの社長なのかよ。嘘だろ。俺このブランドの大ファンなんだよ。うわ、マジか。なんでお前なんかがこんな女性と結婚できたんだ？ありえねえだろ。と、彼は仰天していた。だが、その物言いに黙っていなかったのは妻の方だった。ちょっと、その言い方は失礼じゃないですか？
彼は私にとって唯一無二の自慢の夫です。あなたに悪く言われる覚えはありません。もし私の夫を傷つけるようなことをしたら、私が許しませんから。うちには有能な弁護士もいますし、どうぞお忘れなく。彼女は厳しい剣幕で、そう怒鳴りつけたのだ。これには関口も何も言えない様子で、ぐっと黙りこくっていた。だが、言葉は発さなくとも、彼の強い視線は俺に向けられていて、その目は嫉妬心に燃えていた。彼は、まさか俺がこんな完璧な女性と結婚しているとは、夢にも思っていなかったのだ。その時、ごめん、お待たせ。喉乾いた。お腹も空いたよ。と、まるで女子大生かのようなぶりっ子のぽっちゃりとした女性がやってきた。あ、彼女さん来たみたいですね。ハイスペックなんですって？いや、若そうなのにすごいですね。俺は彼女を見て、そう嫌味を返してやった。すると、彼女は笑いながら、やだ、ハイスペックなんて、ただのフリーターです。でも、仕事だるくって、早く結婚して辞めたいんです。将来の夢は、彼の専業主婦になることです。と言った。関口は一言、くっそ。そう言い残し、彼女を引き連れ、店を出て行った。さつきを知った今となっては、彼女の存在が惨めに思えたようだ。彼はその後、お世辞にも美人とは言えない自分の彼女に一気に気持ちが冷めたという。しかも社長であるさつきの一方、自分の彼女は専業主婦希望で、金を稼ごうとする気力も何もない。だが、彼女の実家は裕福で、関口は実は逆玉の腰を狙っていた。ところが、関口の下心はすぐに彼女に悟られることになった。どうせあんたはうちの親のお金が目当てなんでしょ？私に気持ちなんてもうないくせに。最低。私はあんたの自尊心を満たすための道具じゃない。結婚なんてこっちから願い下げよう。このクズ男。彼女はある日、そう言い捨て、彼を捨てたという。また、彼女は自分の SNS に彼の悪口をぶちまけた。こうして彼の傲慢な性格や人を見下したような態度は多くの友人たちに知れ渡ることになった。彼女の SNS はすでに知り合った関口の友達も多く見ていて、彼らもまた関口の真の姿に幻滅したという。これまでも高飛車のやつだと思ってたけどな。なんか、もう俺友達でいたくないかも。彼らは口々にそう言い、関口とは距離を置き出したのだった。こうして関口は彼女に振られ、さらには友達からも幻滅され、一気に生活は一転した。会社でも俺に上から目線で接することはほとんどなくなった。さつきという妻がいることを知り、彼は自尊心をひどく傷つけられ、嫉妬に駆られていたのだ。中卒の俺は学歴はなくともあの妻がいて、明らかに幸せな生活を送っている。だが一方で、エリートの彼には学歴だけしかなく、本当の愛情も友情も何もない。その現実は彼から全ての気力を奪っていった。彼は次第に会社でも覇気がなくなっていった。仕事をしながらぼーっとしていることも多く、ミスも多くなった。上司からは毎日のように怒鳴られるようになり、重要な案件は彼の代わりに俺が担当することも増えていった。俺は偶然とはいえ、あの日さつきがタイミングよく来てくれたことに心から感謝している。そして彼に湧き上がった不幸の連鎖に心の中でざまあみろと思いながら淡々と仕事をこなしていた。人を見下し馬鹿にするような人間にはそれ相応の仕打ちが下るものなのだなぁと
自業自得のその様子を見ながら実感していた。関口にはその後、さらなる悪夢が襲いかかった。なんと付き合っていた彼女から婚約破棄の慰謝料として100万円を請求されたのだ。彼らはすでに結納を済ませていた。由緒ある家柄である彼女の両親は、この婚約破棄に烈火のごとく怒ったという。そして弁護士をつけてきたのだった。彼はまさかそんな事態になるとは思ってもおらず、どんどん精神的に病んでいった。プロの弁護士相手に自分など勝ち目はないのは明らかで、かといって自分も弁護士をつけ、戦おうという気力はもう彼には残っていなかった。こうして彼は大金まで失い、次第に会社も休みがちになった。その後、彼は官職部署へ異動となった。会社としても花形の部署であるここに彼のような無能になった人間をいつまでも置いておくことはできないと判断したのだ。ただデータを確認するだけのその部署でやりがいはなく、給料も半減したが、生活をしていくためにも退職することはできないという。彼はようやくエリートの学歴など何の役にも立たないことを悟ったようだ。一方俺はというと、彼の代わりに任された大きな仕事をいくつもやり遂げ、部長からも認められ、昇進を果たすことになった。これには仲間たちも喜んでくれ、俺も学歴だけではなく実力が認められたことが素直にとても嬉しかった。今ではもっと頑張ろうという意欲に燃え、バリバリと働いている。妻とも相変わらず仲良く充実した生活を送っていて、気がつくと俺は史上最高に幸せな人生を送っていた。これからもおごることなく楽しい毎日を送っていけるよう日々精進しようと改めてそう思っている。